こんにちは。今日はマスキングテープを使ってラッピングをちょっとしてみたいと思います。もうあらかたのマスキングテープ、前回ご紹介したこちらのテープを使ってご紹介していたと思います。それを使って組み合わせたりしてちょっとアレンジしてみたのでご紹介しています。マスキングテープを何枚か、1枚、2枚、3枚、4枚と連続して貼り合わせて、で、それをハート型に切ったらちょっと大きいテープができました。こういう風にレースリボンで、お好きなレースリボンの方が一番いいかと思います。また手芸店でまたいろいろ選んでみてはいかがでしょうか。で、太いマスキングテープと、でその上からこの花柄のテープを、でこういう風にリボンの感じにちょっと切ってみて、今これはちょっとボールペンで描いたんですけども、消しゴムはんこなので、こういう文字のスタンプなども販売されている作家さんも多いと思います。ぜひちょっとなしてみたりとして、でちょっと押していただけると、また違った、アンティーク感も満載になるデザインになると思います。で、ちょっと幅広のタイプのマスキングテープを正方形に切って、でそれを半分に折って、でハート型の半分に切るとこういう風にハートができます。こういう風に2枚ちょっと貼り付けてみたり、で下の方にこう補強の意味も兼ねてテープを貼り合わせていると、全体的にこういう風に仕上がりました。またバレンタインなども近づくと思いますので、またこういう風にアレンジしてみてはいかがでしょうか。で、あともう一つ、バレンタインといったら、いろいろ梱包など、お店のところではラッピングも無料でしていただけるところもあるかと思います。でもちょっといろいろ動画サイトとかでラッピングの方法をちょっと見てみたら、結構いろいろ面白いラッピングをされてる方がいらっしゃいましたので、ちょっと基本的な、ラッピングしかご紹介できないですけども、また販売なので第一路線で立ってらっしゃる方とかにも、ご参考になればと思い、ちょっと動画を上げてみようと思います。ある方ちょっと用意したんですけどね、ちょっと折り目がついて、もうちょっと少し折ってみたんですけどね、こういう長方形の紙を用意して、で、この長方形の紙の上に包みたいもの、この紙だったら、この大きさの包みたいものが2倍の大きさぐらいの形になるものを目安に選んでいただいた方が包みやすいかと思います。包み方なんですけども、だいたいこの、感じにして、でちょっとこういう感じで置く感じでしょうか。これが1、2で、2個分
進められるところがあれば大丈夫と思います。こういう風に置いてみて、で角と赤い風ですね、こういう風に上げてみて、で角っこの方を上げるんですけれども、この隅を垂直に立てられるように、ちょうど底辺を作るところなので、こういうふうに置いて、なかなか難しいので、まあ、親指でちょっと支えながらやっていきます。で今度はまた端っこの方にしたので、またこう立てるように、ラッピングはまあ立てるということにまあ気をつけていただければやりやすいかと思います。ここの線がまっすぐに来たらいいんですけど、まあ、ちょっと今日は丸いのすみないので、ちょっと若干見にくいですけど、ね、こう立てて、でこうで、まあ、もう若干調整しながら、で、で、まあ、こう立てることに集中できるように、こうやったらもうちょっときれいに仕上がります。でこう押して、若干、まあ、調整してもいいと思います。でこういう風に、この辺がまっすぐになればいいので、こういうふうに、で、ここ、ちょっと小さいので、まあ、より大きい、まあ、包装紙の方が、まあ、より包みやすくなるので、まあ、本当は大きいものがおすすめです。まあ、包むときに、まあ、この辺が、まあ、1
し、こういう風に今立てていれば、見た目がすごく綺麗な感じに仕上がるんじゃないかと思います。今こんな感じに仕上がったので、これはちなみに、斜め包みという包み方だそうです。あと他にもキャラメル包みっていうのがあります。より斜め包みよりかは簡単な包み方ですので、またよければ調べてみてください。でちょっとこちらで用意したマスキングテープはまたハート型に切ったもので、こういうふうに貼り合わせて、でちょっと消しゴムハンコ、お好きなハンコでもいいですけども、ちょっとこういうインクとかも用意したり見たりとかして、ちょっと出してみましょうか。例えばこういうふうにちょっと押してみて、でちょっとこういうふうにマスキングテープで貼っていくと、ちょっとおしゃれな感じな包装が出来上がりました。こんな感じに楽しく仕上がると思うので、良ければまた皆さんお試しください。いつもありがとうございます。